こんにちは。信州福チャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。今日は安曇野市の大王わさび農場にお邪魔しております。信州はですね、本わさびの栽培がとても盛んででしてね、特にこの穂高地区にはですね、わさび屋さんはとても多くございます。今日はとてもいいお天気で、北アルプスも綺麗に見えております。では、この大王わさび農場のご紹介を始めたいと思います。よろしくお願いいたします。駐車場はね、こちらにございます。記念館がありますよ。とっても綺麗な水がね、流れています。水が綺麗なのでね、わさびがね、とてもよく育つようですよ。こちらは入場は無料になっております。ちょうど地図があるのでね、ちょっとご覧いただきましょう。有名なのは黒澤明監督の夢という、映画の中に水車の風景が出てくると思うんですけれども、こちらがね、ロケ地になっているそうです。とても広いんですけれども、まずね、その水車の方から行ってみたいと思います。こちらからもね、入っていくことができますよ。今日は水車が回っていないですね。なぜでしょう。川底までね、綺麗に見えてますね。すごい鳥が鳴いています。
いつまでも残したい安曇野の原風景。映画の舞台となった水車小屋は、美しい蓼川に懐かしい風景を作り出しています。はい、こちらに見えているのがすべてわさびです。こちらは道祖神ですね。蓼川と萬井川が並行して流れています。2つの川がこちらで合流しています。ちょうどね、梅が咲いてね、綺麗ですね。わさびの緑とのね、コントラストが美しいですね。こちらでね、作業されてますね。
お刺身とかね、お寿司に欠かせない本わさびですね。複合洗浄地にあり、養分に富んだ湧水に恵まれた大王わさび農場では、全国的に珍しい平地式で栽培を行っているそうです。特徴的な石造りの畝立てはわさびの生育には欠かせない湧水を一定量耐えることなく行き渡らせる手法で、同時に美しい畑の風景を作り出しています。水が本当に綺麗ですね。ちょっと遅いぐらいですけど、わさびの花も咲いております。この白いのがわさびの花です。とても可愛らしい花ですよ。わさびは冷涼な気候を好むため、畑の周りにポプラやアカシアを植え、夏場は黒い覆いをかけて水温の上昇を抑えているそうです。石造りの畑では通常わさびを植えて1年で出荷しますが、大王わさび農場では18ヶ月を費やし、太陽と湧水のみで育て、惜しみなく手間をかける独特の栽培方法で、よりコクと香りのある上質のわさびを出荷しているそうです。春ですね。常念岳も綺麗に見えております。大王わさび農場の歴史は、創始者の深沢雄一さんが豊富な湧き水を利用するわさび田の開拓を思い立ったのは大正4年。2年かけて土地を取得し、大正6年開墾を開始。農閑期の農民たちの手作業で雑木の生い茂る湿地帯を切り開き、掘っては堤防を築き、冬の厳しい寒さや水害など
幾多の困難を乗り越え、昭和10年完成に至ったそうです。日本一広大なわさび田の開拓は、当時農閑期の雇用を創設し、同時に犀川の治水工事をも完成させることとなりました。今では散策道の一部となっている小高い丘は、すべて掘り出した土や石を積み上げてできたそうです。現在ではわさびの持つ特徴や効果が世界中で注目され、さまざまな分野に利用されているそうです。味を引き立て、辛みが味覚を刺激し、食欲を増進させます。主成分のアリルカラシ油は抗菌活性があり、連鎖球菌、大腸菌などに極めて高い抗菌作用があります。魚の生臭さを抑え、カビの繁殖を抑える効果もあります。わさびが育つためにはもちろん、私たちの体と心の健康にもきっと影響が大きく、大切な湧き水。北アルプスの雪解け水が地中に染み込み、伏流水となり、わさび畑に湧き出した水は年間を通してほぼ13度の水温だそうです。大王わさび農場の名前の由来は、儀式八面大王から来ているそうです。
こちらの大大津カフェさんでは14時間かけて湧き水で水出ししたコーヒーをはじめ、季節限定のスイーツなどもいただけるそうです。こちらのレストランオアシスでは、わさびとよく合う肉料理と信州産を中心とした新鮮な野菜をお楽しみいただけるレストランだそうです。こちらのお店では名物の本わさび飯をはじめ、湧き水で炊いたご飯とこだわりの味噌汁をご飯に合うおかずと一緒にお楽しみいただけるそうです。こちらが人気の大王プレミアム本わさびソフトクリームです。その他ミックスなどもございます。フードコートではわさびコロッケなど美味しいメニューが揃っているそうです。お土産どころのわさび堂では本わさびをはじめ、さまざまな信州のお土産が用意されています。以上、安曇野市の大王わさび農場の様子をお伝えいたしました。ご視聴ありがとうございました。